はい、東洋ハリキュー整骨院院長の石丸です。お願いします。本日は、寝汗についてお話したいと思います。寝汗ですね。まあ風邪ひいてね、まあ夜寝てて寝汗をドバッとかいて次の日スカッとするとかね、まあ寝苦しい夜にね、汗をびっしょりかいたとかね、そういったことはことではなくてですね、そういったことではなくて、もう何日も何日も何日もですね、寝るたんびに寝てるとドバッと汗をかいて、昼間はそんなにね、かかない、目を覚ましてるときはそんなにかかないけど、寝てるときにですね、目を覚ますとドバッともう汗をかいてるとね、もうびしょびしょで、まあパジャマね、肌着を変えないとダメだとね、いうことについてですが、そういったね、寝汗についてなんですが、病院西洋医学では原因がわからないんですよね。まあ繰り返す寝汗ですね。病院西洋医学、まあ科学ではよくわけがわからないわけなんですよね。一応ですね、ずっとも寝汗をかくんですよ先生ってね、お医者さんに聞くとですね、まあ一応、まあ、甲状腺機能や自律神経を疑うんですが、結局、まあ、寝汗につながるですね、原因がよくわけがわからないわけなんですよね。まあこれのねやっぱり特徴なんですが、起きてる時の方が人っていうのは活動的ですよね。ね、寝てる時の方が活動的じゃないですよね。活動的じゃない、活動的じゃないのに汗をドバッとかくんですよね。そうするともう病院西洋医学科学ではもう意味がわけがわからないですね、意味不明という状態になるんですよね。でもですね、一方東洋医学は違うんですね。東洋医学は違う。東洋医学では湯管って呼んでるんですね。湯管、まあ汗もね、いろいろ時間とかね、大管とかいろいろあるんですが、その中のうちの一つ湯管、これは寝汗のことを言ってるんですよね。寝汗のことを言ってるんですよ。病態としては腎隠居症っていう状態なんですよね。腎隠居症ね、ここでですね、腎隠居症とはまあどういう状態でこうでああでそうでってね、説明は割愛させてもらいますが、腎隠居症という病態の人は寝汗湯管をかきやすいわけなんですよね。ここなんですが、原因がしっかりしているので正確な治療が可能なんですよね。正確な治療が可能。実際ですね、まあ当院にもですね、寝汗をずっとかくっていうね、患者さんが来られるんですが、まあ若い人だとね、1,2 回でスパーンって治るんですよね。 1,2 回でスポーン治るんですよ。ただある程度年齢を重ねてたり、症状が非常に長い場合は少し、まあ、時間がかかるんですが、先ほど言ったように原因がしっかりしているので、正確にゴールに向かって治療ができるんですよね。ゴールに向かって治療ができるね、腎隠居症という状態を治療すれば治るわけなんですよね、東洋医学で。まあこのね、腎隠居症のね、状態に陥ると、まあ、その他のね、症状も出てることが多いんですが、その他の症状もひっくるめて、このね、寝汗に向かって、まあ、治療するんですね。寝汗でお困りの患者さんはですね、東洋医学専門、ここ非常に重要なんですが、東洋医学専門の治療院に行かれることをお勧めします。以上です。